チダなの？くしゃくしゃ。辛いシラチャ入れちゃったの。シラチャ入れちゃったの？うん。シラチャ入れればきっと美味しいのこれ。辛いやつシラチャ。ね、シャン、1、2、3。
ぶどうデザートだったんだけど。ぶどうデザートやったの？うん。まあいいけど。先においでおいでおいで。おいで。じゃあパタンパタンして簡単に。そう上手。じゃあパパに渡してきて。ここらいい。はい、行こう。パタンして。半分。一緒座らせてもらう。座りたいな、パパも。座りたいな。